今私たちはケープタウンに向かっています。ケープタウンまであと30マイルのところまでやってきました。というのも2日前にキールボックスの中のキールが動き出してしまいまして、その異変を感じたことから、このままでは次にですねまたラフなコンディションがあった時にモリシャスまでたどり着けない可能性があるということで、ケープタウンに行ってケープタウンでしっかり修理することを決めました。途中まですごくいい順位で先頭を走っていたので、レースから一度離脱するのはすごい悔しいんですけれども、世界一周をしっかり達成するためにここでしっかり直してレースに復帰したいと思います。一度ケープタウンで浄化をして数日かかると思いますけれども、しっかり直してまた再びレースに戻りたいと思います。Thank you.